だ。ん？そこが抜けよった。あの風呂桶もだいぶ使っとるからな。早速桶屋さんに修理してもらわないと。ああ。今時あんなの使ってるところなんてないよ。そうね。どうお父さん、そのこと新しいお風呂にしたら。なんで？わしもそれを考えとったんだ。やっぱりここお父さんの子だね。考えることが同じだもん。じゃあ新しいお風呂ができるのよ。すごいです。くれも押してます。